こんにちは。和也の孫です。今日もよろしくお願いします。さて、今日はちょっと台風が来ていて風が強いですけれども、少し時間が早く仕事を終えることができたので、高速道路を使って帰ろうと思います。まだ走っているんでですね、大丈夫かなと思いますので、S660 車高が低いので、風に関してはそんなに走っていてもハンドルを取られるっていうことはないんですよね。ただ、雨には弱いので、水が溜まるような場所を通って帰るぐらいだったら、高速道路の方が帰りやすいかなと思って、今日は高速道路を使って帰ろうと思います。それにしてもね、多分速度規制が出てるでしょうから、のんびり帰ろうと思いますので、それでは高速道路へ行ってきます。台
台風の中どこに行ってる時か、岡山かどっかにレースに行ってる時に目の前でトラックが倒れた時があったんですよね。その時はやっぱりちょっと怖かったので、トラックの運転っていうのは台風の時はやっぱり気をつけないといけないのかなっていう気はしますよね。トラックに限らず車高が高い車はどうしても風の影響を受けやすいですからね。この辺りも台風の中心にほぼ近い状態になると思うので、今からね、通り過ぎると風向きが変わって、おそらく北風に変わると思うので、今、南風が吹いてるんですね。そのままおそらく明日は晴れて、台風一過じゃないですけども、週末は天気が良さそうなので、仕事は仕事なんですけどね、半日で土曜日は仕事が終わりなので、午後はね、ちょっとドライブしながら帰れればなって思うんですけれども、食事療法中なので外食がほぼできないんですよね。で、食事を抜くっていうことも治療上なかなかできないので、そこが半日で仕事が終わってもなかなかドライブに行けないっていうところがもどかしいことですよね。こうやってちょっとでも早く終わることがあれば、時間を見つけてドライブするようにしています。気持ちがですね、だんだん元気がなくなってくるんですよ。なので、その気持ちを元気にするためにっていうのは、僕の中ではやっぱりドライブが一番簡単で、元気になりやすい方法だと思っているので、時間を見つけてはね、ドライブ、時間を見つけたらドライブみたいな形で、息抜き、ガス抜きっていうのは忘れないようにしています。
ね、高速道路をドライブしてみました。和也の孫でした。ありがとうございます。失礼します。